前アンティークショップ行った時、とっても雰囲気のあるアンティークドール見つけちゃってさ、ちょうど知り合いのお嬢さんって言ったってもう二十歳なんだけど、その人の誕生日のプレゼントにちょうどいいやと思ってね、買ったんだよ。それがとんでもないことになったんだよね。先日彼女に会ってプレゼントあげたのに、そしたら彼女嬉しそうに早速ね包み開けたのよ。喜んでもらえるかなってね見てたらさ、彼女人形見てキャー大きな悲鳴あげるんだ。参っちゃったよ。喫茶店の出来事でしょ。なんか私がお嬢さんに変なことしたみたいじゃない。彼女はその後でもって動揺したことをとっても恐縮してさ、わけを聞いたらね、小さい頃に人形で怖い目にあったんだって。そのせいで人形が苦手なんだってさ。その人形の怖い経験っていうのを私聞かせてもらったんですよ。彼女は小学1年の時にお母さんからね、誕生日に人形をもらったんだって。可愛いこの西洋のね赤ちゃん人形で、大人になって思い返すとかなり高価なもんだったんだろうなと思うんだけど、母親はあるよ、一人娘だから奮発したんだろうね。彼女は人形をプレゼントされたのとっても嬉しくて、その人は一日中人形を鼻に刺さず持っててね、寝る時もその人形を布団の自分の隣に寝かしたんだってさ。まあ今彼女は助かってくれましてね、目を覚ました。お母さんが寝てるんで、てっきりお母さんが着いたのかなとかね、何の用かなとかってね、お母さんの家に寝返り落ちたんだって。その時また背中にシュンシュンつつかれたんだ。彼女はそれで完全に目が覚めたんだよ。あれっていうのもね、彼女は右を向いて横になってるから、背中は当然左に向いてるんだけど、左側には壁しかなかったんだよ。するとまたシュンシュン背中つかれたんだよ。彼女思い切って反対側に寝返り降りた。左を向くとね、その日プレゼントされた赤ちゃん人形を見せたのが見せた。彼女は小さかったけど人形が多くなったから真実には大きくなりすぎてたからね、おかしいなと思ってる。すると驚くと、彼女の見てる前で人形とかが彼女の目を突こうとする。あ、まずキャーって叫んでた。寝ぼけ眼のお母さんに人形が置いたことね、一生懸命説明したんだよ。お母さんは彼女が寝ぼけたんだってな、ね、まあ、全く風景しないんだってさ、それは調子きかねえやだなってそういう、ね、信じないお母さんを責めるわけにはいかないし、ね、でも彼女にさ、これだけ一生懸命言ってんのにお母さんどうして信じるんだろうってそういう思いでいっぱいになっちゃってね、ついに泣き出しちゃって。お母さんは早く寝たいもんだから、まあまあまあってね、彼女を眺めてとりあえずその人形を彼女から話して部屋の隅に置いたんだ。それからすぐお母さんはせいぜいそうそうね、気になっていた。彼女は人形のことが気になって結局朝まで一睡ができなかったんだ。次の日彼女はお母さんに人形どっかやってくれないかって頼んだ。お母さんはそれ聞いてむくれちゃったんだけど、お母さんはですよね、私が選んだ人形はどうして気に入らないんだろう。お母さん高いお金出して自分の娘が喜ぶと思ってくれたんだから、それでも結局お母さんは人形を持って部屋から出て行って、しばらくすると手ぶらで戻ってきたんだと。そして彼女に人形を捨ててきたからって言ったそうだよ。その日の夜中、彼女はまた目を覚ましたんだって。昨晩の人形のことが気にかかっていたせいだろうな。寝る前にお母さんに頼んで蛍光灯の補助灯をねつけてもらってたから、部屋はこのぼんやりと赤いんだ。彼女は足が妙な具合なんだよね。上半身を起こして足元見たら、するとタオルケットから出ているはずの足首が見えないのかな。そのただ見えないんじゃなくて、足首から先のあたりが真っ暗な変に包まれてるんですよ。部屋は薄明るいのそこだけ完全に真っ暗だ。妙な具合でね、なんだろう。そう思った瞬間、彼女ね、足を突然強い力でずっと引っ張られた。彼女反射的に敷布団にタッとしがみついたんだけど、全然問題にならなくてずるずるずると下に引っ張られた。腰のあたりまでそのぽっかり開いた闇に引きずり込まれたんです。お母さんに助けてもらおうと思ったんだけど声は出なくなるし、もうダメだと思った瞬間、捕まりなさい。彼女の目の前にね、どこからか手を差し出されて、彼女は無我夢中でその手にカッと掴みついて、その手は力強く体をカーッと引っ張り上げて、足元に突き出されたんだよね。彼女は全身が浅くなんながら、お母さんに助けてくれたんだと思ってね、隣を見て、お母さんは一瞬に、もちろんその部屋には彼女とお母さんしかいない。いや、さっきの元誰が差し出してくれたんだ。
彼女は手が差し出されたとおぼしき方向を見たとな。そこに仏壇があってね、それ見て彼女はあっと思ったんだ。彼女はさっき自分の手を掴んで助けてくれたのが、前の年に亡くなった彼女が大好きだったおばあちゃんの手だったってことが分かったんですよ。彼女はおばあちゃんが自分を守ってくれてると分かって、それから朝までぐっすり眠れたんだ。朝になって第六感が働いてね、彼女は自分が寝るとき足を向けてる押し入れを開けてみたんですよ。すると布団袋の陰に、ね、紙袋に入ったあの人形があるんだよ。彼女は母親に捨ててないじゃないかと抗議したんだな。と母親は機嫌を悪くしちゃってね、それはお母さんにしたらそうですよ、高い人形をむざむざ捨てるわけにはいかないもん。でも彼女は人形家からどっかやってほしいと泣いて訴えたんだね。お母さんも彼女のしつこさに根負けしちゃってね、そしてたまたま家に遊びに来た小さないとこにその人形をあげちゃったんですよ。普段到底買ってもらえそうにないような人形をもらったんだから、小さないとこ大喜びしちゃってね。彼女はいとこがはしゃいでる姿を見ると、なんか悪いことしているような、そんな気持ちがした。ちょっぴりと心苦しかったそうです。それでも家から人形がいなくなってほしいという気持ちの方が強かったんでね、人形のせいで変なことが起こるかもしれないことは黙ってたんだな。その日の晩、おばさんからの電話でいとこが亡くなったことを聞いたとき、ショックを受ける反面、心のどっかでやっぱりという気持ちがあったんだって。何でもいとこは彼女の家から戻ってすぐ人形を持って遊びに出かけて、そのまま車に轢かれちゃったらしいんだね。彼女はお母さんに連れられておばさんの家に通夜に行った。彼女は泣き荒らして目を真っ赤にしているおばさんに、いとこにあげた人形はどうなったか聞いてみたんだ。人形、ああ、そういえばあれどこだったのかしら、なくしちゃったみたい、せっかくくれたのにごめんねとおばさんが言うのを聞いて、彼女は皆さんがして仕方がなかった。その日の前だか、まとめた彼女はふっと目を覚めた。なんだか嫌な気配がしたんで窓の外を見たんだ。するとあの人形が覗いてるやん。睨んでるんだってさ。彼女はお母さんを起こそうと思ったけど、また金縛りになったみたいに声が出ない。あーもうダメだと思った時、消えろ、大きな鳴り声が響いたんだってさ。その声は亡くなったおばあちゃんの声だったんだって。その声が響いた途端、窓の外にいた人間がふっと姿を消したんだそうで、それ以来再び人間は彼女の前に現れることはなかったんだってさ。